百年青春、スキガワレイの主張。教師、スキガワレイ。こんにちは、インフィニートゼロのスキガワレイです。大人の主張という名の一人語りへようこそ。こうして一人つらつらとというのはなかなかない機会です。せっかくなので思いつくまま語っていきましょうか。少しだけお付き合いください。今回の合同舞台の題材は学校、いわゆる学園ものですね。それぞれがかぶりさえしなければ好きな役柄を主張していいよということだったので、俺は現代文の教師という設定にさせていただきました。制服姿を期待してくれた方もいるかな。もしいたら期待外れですみません。なぜ生徒ではなく教師の立場を選んだのかというと、俺が今のこの職業でなかったら選んでいそうな人生であり職業だなと思ったからです。研究職もありえるかな。自分では想像しやすいと思うのですが、皆さんはどうでしょう。もともとはアクティブな方でもありませんし、変化を求めるよりも一つのことを突き詰める方が好きなタイプなので、どんどんインドアを極めそうではありますよね。思えば俺は昔から机に向かうことが苦にならないタイプでした。勉強も好きでした。本を読むのが大好きで、友達に遊びに誘われても断って一人の時間を選んでいた記憶があります。そんな俺の心配をしてくれたのでしょうか、母親が事務所のオーディションに応募してくれたのが芸能人としてのスキガワレイの始まりでした。あれよあれよという間にオーディションに受かってジュニアになって、気がつけば芸能界で生きていました。そうして迎えた30歳。この道に入るのが早かったので、これ以外の人生を知りません。職業選択をする暇もなく、ジェットコースターに乗っていたような感覚ですよね。感謝こそすれ、後悔はしていませんが、もしこのジェットコースターに乗っていなかったらどんな人生を歩んでいただろうと空想することもあります。タレントではない、例えば教師であったら、俺はどんな生活をしてどんな友人関係があったんでしょうね。少なくとも今よりずっとインドアで、多分内向的だろうと思われます。